誰が一番おしゃれな友達持ってるか選手権。どうも、一緒のセット。ライトだ。もっちです。はい、ということでね。はい。誰が一番おしゃれな友達を持ってるか選手権なんですけれども。はい、はい、選手権なんだ今回は。今回の選手権対決ですかね。対決にしましょう。はい。大会じゃなくていいんですか。大会ですね。対決。まあ各々友達いると思います。まあその中でちょっとこいつおしゃれだなみたいな。友達まあ少なからずいるじゃないですか、はいはい、これちょっと周りよりおしゃれだなみたいな、うん、そうですねまあその人から服を借りまして、はい、この4人の中で一番おしゃれな人を決めることによってその人は一番おしゃれな友達を持っているということに間接的になるわけですよ。なるほど、まあ、そういう大会でございます。なるほど。というわけで今回は誰が一番おしゃれな友達持ってるか大会です。やっていきましょう。あるでしょ。それではもちくん、はい、着替えをお願いします。行ってこい。おい、なんだよ、くさがしやけるな。なんでなんだよ。お前、お前、お前のその、お前何してんだ、お前やりを、やりを触ろうかって話なんだよ。おお。いいですか。目、じゃあ目つぶりますね。はい。さあ、目を開けてください。ここさメガネじゃメガネの。おーなるほど、ね。やめよちゃん。やめてよその微妙な感じ。なるほどね。要はあれですね。ゆるふわ系の大学生が来てるような感じですね。ディスってませんか。点数つけますか。じゃあ10点満点中でみんなつけていこう。オッケー。じゃあ30点満点ね。はい。そう。持ちに合ってるか合ってないか。いや普通にもう服だけで頑張ってみるしかなくない。点数お願いします。せーの、4点。なんて言った。5 4。なる。16ポイントですね。おー16点。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。16点。まあこれがなんか基準として下か上かっていうのがあるからね。じゃあ次書いていきますか。これですか。はい、行ってきますね。はい。誰でも動画クリエイターヒカキンボックス。目つぶります。それでは目を開けてください。なんでだよ。おカラーのやつか、ね、大人っぽい感じの。確かに確かに。コートがいいね。コートが。それでは点数お願いします。せーの、7 21点。おー高い。高い高い高いな。素晴らしい、まあ、このコートを持ってるというところが結構でかいポイントだよな。良い良いと思います。じゃあ次行ってこい。ディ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 。はーい、目を開けてください。おお、なるほどなって感じでしょ。なるほどなって感じ。え、いいじゃん、俺好き。ハルキっぽい。俺このズボンで遊んでる服装好きなんだよね。アウターネイがこれになっててみたいな。なんかおお、これがあってんけど、ラルフローレンだな。いいですね。いいね。いいな。じゃあ点数をお願いします。せーの、7 21。おー、すごい。21。ここでモッチは3位以下が決定したんですね。俺っていうかその友達に申し訳ないよね。おい、じゃあ僕ですか。カメラやってやろうか。あああ、ご満悦の表情。怖えんだよ。おどうぞ。それでは目をお開きください。絶対女に借りててくそ。何ですか。女や。
そうですよ。そうですね。スパツリグさん。スパツの女。パツパツの女じゃん。もうギリギリじゃん。毛が見えるギリギリの全体領域みたいなところ見えちゃってるじゃん。もうしかもだって胸のところがもうねダボダボしてるもん。そこにシワが溜まりまくってんだ。チンコがもっこりが隠しきれてない。パツパツ。それでは採点をお願いします。せーの、3点。11かな。まあ僕個人としましては、まあ、こういう女性があんま好きじゃない、うん、俺もそう。これがあるからってこと。あエヴァみたいなの今。